はい、1月21日の3時41分の相場解説になります。昨日こういうふうに申し上げてセルの方に入りました。114円の234に入った時にセルですぐにねエントリー仕掛けて、で113円の590を目指すよってことでした。もちろんこれ1日でね113円の590一気に行きますよって話ではないですからね。徐々にダウントレンドを確認してギザギザしながら下に行くってことは、まあお伝えしなくても分かっていただけると思いますが、ご覧のようにね高値切り下げは高値切り下げは順調に進んでます。安値切り下げも順調に進んでますね。でここ今ね黄色いの書いたじゃないですか。これは昨日エントリーしてから113円台に入ったってところなんですよ。で113円台に入ったらまあ切り板と言いますかね、やっぱりこう114円から113円の円の切り替わりってのは結構ねイグジットが起きやすいんですよ。要するに、テイクプロフィットなりロスカットなりがです。となるとここで急速にヒゲを出して巻き戻されていくのも仕方がないかなっていうところなんですけども、今度は買われすぎて上の方に行っちゃったんですよね。でも結局ここと同一水準のところで、この前回高値と同水準のところで同じ理由でね、同じ理由ってのはここと同じ理由で反発が起きて下の方に一気に引き戻されましたね。で再び113円台に入りました。その後でまた買いが入って、まあどっかでまた売りの方に行くっていう形で、これからギザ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 しながらこの113円の590あたりまで行くんではないかなと思っております。昨日の時点ではまあこの読みはおおむね正解だったかなと思ってますね。ただ昨日のエントリーなんですけども、昨日のエントリーは残念ながら利益は出せませんでした。どういうことかというと、114円の235、234あたりですね、今赤いラインが引いてるここで確かにエントリーはしたんですよ。ここでね、でその後113円台に入りましたんで、まあロスカットを受けてもゼロになるようにゼロラインを設定して下の方にグーッと持ってったんですよ。あとはほっときました。そうするとですね、こっからヒゲを出して戻っていくもんですから、ロスカットを食らいまして、ロスカットを食らったけど損害はなかったんですけどね、ゼロライン設定してましたんで、だからプラマイゼロで昨日終わったんですが、その後様子を見ていくとここから反転して、また昨日私がねロスカットを食らった水準よりももっと、安値の方向へ行きましたよね、ドル安の方向へ。まあですんで、あ、読みは正しかったなと、全体的な方向感はこっちだなということで、今日はね皆さんにご報告ということでございます。ここからもやっぱりどっかでポジションを取って、できればね4時間とか1日足ってことになっちゃうんですけども、そこでセルでエントリーっていうのが一番正しいかなと思いますけども、まあ私たちの主戦場は1時間なんで、この1時間でエントリーエグジットをするっていう形はまあ動かさないようにしようかと思うんですよ。そうなるとどういうふうにすればいいかっていうと、今エントリーしたところが例えばね114円の165だとするじゃないですか。で113円の590までテイクプロフィットを望むとすると、その3分の1の幅でロスカットラインを設けることになりますんで、細かく計算すればね電卓弾かないといけないと思いますけど、目分量でいくと114円の375でロスカットを設定するってことになります。そうすると昨日の水準まで戻ってしまえばロスカットで損が出ますね。まあけどロスカットってのはそういうことなんですよ。ロスカットってのは損害が出ることを、どこまでの損害だったら今回のエントリーで許容できるかってことなんでね、私の場合は110円の375、ちょっと正確に計算しますけどね、後でね110円の375あたりで、ロスカットラインを設けますね。なぜならテイクプロフィットラインが113円の590だからです。そしてエントリーするところが114円の今この瞬間だったらね165ですね。正確にはもうちょっと予想を見てエントリーしますので、110円の165でエントリーすることはありませんけども、エントリーしたところとロスカットへの距離、そしてエントリーしたところとテイクプロフィット目標利益の距離、これが3対1になるように私の場合は設定を設けます。そんなところですかね。はい、速稼塾のね6対4以上に勝ちを残す、そんなエントリーをご希望の方は今日の動画永久保存版でよろしくお願いします。もう今日はねほとんど講義ですね。はい、じゃあ以上です。ありがとうございました。